さにだから幹部としての心構えと僕は解釈してますけど、最近ですね、知り合いが課長に昇進しまして、管理職っていうのが初めての友人なんですけども、モンジ社長が管理職なら絶対に勉強しておいた方がいいことっていうのをちょっと教えてほしいんです。その大前提、目的が管理職っていうとチームの成果を最大化することと、やっぱ部下を成長させること、この2つだと思うんです。僕はやっぱ最も大切なことは人を動かす力が必要だと思ってます。じゃあその人を動かす力って何なのかっていう時に、最初はやっぱ聞く力かなと。もちろんタイプも多少ありますけど、マネージャーとして優秀だなっていう人は人を動かす力に長けていて、で人を動かすって何から動かすかっていうと、まず1歩目はついていきたいとか、その人に言われたらやってしまうとか、人を動かす力が必要で、ポイントは僕は人間力と、あとスキルで言うなら心理学とか勉強した方がいいんじゃないかなと。例えばですけど、そもそも嫌われた瞬間に正しいこと正論を言っても動いてくれないんですよね。好かれるためにって今度好かれるのが目的になっちゃうんで、それも違うし、だからバランスが難しいんですけど、そこを補填するのは人間力かなと思いますっていう感じですかね。具体的に人間力というのはどういう人間性を身につけたらいいとかありますか？僕ずっと言ってますが、誠実なことが第一だと思っていて、誠実っていうと具体的にじゃあ何なのということがあると思うんですけど、僕なりにまとめているもので言うと、誠実っていうのは真面目で真心があることだと。真面目っていうのは本気であることである。嘘や冗談でない。真心っていうのは、一緒ですけど、偽りや飾りのない心、真剣に尽くす心、他人のために尽くそうという純粋な気持ち、なので本気で仕事に向き合って偽りや飾りのない心を持ち、真剣にお客様や仲間と向き合うことだと思うんですよね。こういったことが本当に体現できていけば、人間性はいいよねあの人と言われるんじゃなかろうかなと。ちょっと掘っていくと、まず1つ目は正直ですよね。真実を話す、要は不都合な真実であっても正直に伝える人って信頼できるじゃないですか。で、嘘偽りのない誠で道徳的に正しい人である。あとは真摯、とにかく何事も一生懸命頑張る。話を聞くとも真剣に、誰も見ていない時でも正しく振る舞うとか、自分の損得ではなくて正しいかどうかを基準に行動する。約束したことはやる、守る。誰に対しても敬意を持って接する、尊重するとか、そういったことをもとに主観的に信頼度って醸成されると思うんですよね。だから本当に人間性高めて、信頼される人、好かれるんじゃないですか、信頼されるんですよっていうことをやっていくことが人間性を高めていくことと、それを高めていったら信頼されるということだと思います。とにかく繰り返しますけど、管理者は人を動かす仕事なんで、当然チームって何のためにあるかって言ったら、一人じゃできないからチームになるわけじゃないですか。チームになったらチームとして複数人とかその力を合わせて最大限の結果を出すということが求められるわけなので、人を動かせなかったら話なんですよね。たまに気をつけなきゃいけないのは、割とプレイヤーとして優秀な人がリーダーというか管理者になることあると思うんですけど、頭いいはずなんですけど、結構頭の使い方を間違ってるなと思うことがあって、そうやって正論で人は動くと思ってる。これやったらこれが手に入るんだからそんなんやるでしょみたいなとか、上司から言われたらやるでしょとか、正論としてはそうかもしれないけど、人って正論だけじゃ動かないので、そこにやっぱり人間性っていうことがちゃんと入ってこないといい管理職にはなれないんじゃないかなと。ちなみにその友達なんですけど、すごく営業で成果を出していたので、今回昇進したと思うんですが、実際管理職で何やったらいいんだろうみたいなことがあんまり分かってないで、今まで現場で成果を出せばよかったんですけど、管理職になったら部下の面倒を見たりそういうことしか変わらなくて、会社としての役割の違いみたいなのがありますか？会社もそうですし業種もあると思うんですけど、例えば営業とかってするじゃないですか。シンプルに例えばじゃあその部署が10人いますと、目標なり実績なり多分数字はあるでしょうから、目標は自ら立てると思いますけど、実績とかはちゃんと調べ上げて、例えば仮に今の現状が1億円の売り上げだったとしたら10人ですよ。いかにこの1億円を増やせるかということを考えて、その増やす戦術みたいなのを考えてちゃんとメンバーに実行してもらうと、そのまず戦術を作るっていうことが、第一の仕事かもしれないですね。その話でいくと、大枠は大体どこも一緒だと思いますけど、このトップ社長とか経営陣とミドルリーダー、部長とかマネージャーとか中間管理職と言われるやつですね。あと現場ですね、営業のスタッフとか、3つの種類で考えた時に、基本分かりやすく言うと、トップは役割としては戦略を立案することなんですね。ミドルリーダーはそれをもとに戦術を考える人です。で、現場が実行する人ですよね。なのでトップの戦略をもとに具体的にどう実行していくかの戦術を立てるのがミドルリーダーの役割ですよね。
のでやることはそういうことだと。この戦術を組み立てるにあたって当然トップが言っている戦略とかをより理解しないといけないですし、でその戦術を作るために現場、いわゆるその立場の部下とかにもいろいろ聞いたりとかデータを持って調べたりとかっていうことが最初しなきゃいけないことかなと思いますよね。ちなみに例えば今までは現場で実行をすればよかったのが、今度はやっぱり人を扱ったりとか人に動いてもらわなきゃいけない時に、山本社長も会社を作られてから、部下も増えていろんな人に自分の考えた戦略を実行していただく時に、何かスキルを身につけるために勉強されたこととか、何か読まれた本とか教えてほしいですか。本はいろいろ読みましたけど、人を動かす系の本ですよね。経営者の方で、ね、人を動かす系の本とか、あと論理的に人を動かすことが書いてあったりとか。でも一番はどうですかね、本も含めてですけど、うまくいってるチームを自分なりに分析して真似する、もっと言うといいとこ取りするみたいなことをずっとやってましたかね。例えばで言うと、もちろん会社として人がすごいモチベーション高くポジティブに動いている、例えば会社があったとしたら、人事制度の仕組みとか聞きに行ったり、もしくはそれに近い本を買ったり、あともちろんウェブで調べたり、分析をとにかく徹底的にやりましたし、意外とスポーツとか参考になって、要はプレイヤーが監督になるわけじゃないですか。どういう監督が優秀だという定義とか、どういうチームが結果を出しているのか、なぜそのチームが結果を出しているのか、監督の仕事は何なんだろうとかから、そういうことを考えながら物事を見ているとヒントがありそうなもんですけどね。スポーツなので選手変わらなくて監督だけ変わって、急に成績が良くなったりする逆もありますけど、それってやっぱりマネージメント力だったり、人に動いてもらうっていうところのやっぱ違い。そうですね。だから結局戦略戦術とかも大事なんですけど、実行するのは人だから、現場で働く実行する人がいかに当事者意識を持ってもらうかっていうことが重要だったりするので、だから聞く力とか心理学とか言うわけですけど、さっきちょっと気になったんですけど、聞く力っていうところで実際どういうことをチームメンバーに聞いたらいいのかとか、聞き方っていうのがもし本社長なりにあったら教えていただきたいんですけど。まず人を動かすっていう観点から最初、正直関係性構築が大事だと思うんですよね。嫌われたら動いてくれないじゃないですか。関係性を構築するっていう面では、その人のことを知るっていうことが一番大事ですよね。だからその相手のことを知るために自分のことを話したり、相手の言ってることを聞いたり、そういう時間を作ったり、それはやっぱり関係性構築の一歩目なのかなと思っていて、というのは相手に対して興味を持って関係性をしっかりと構築していくために必要な力ですね。そうですね。これも勘違いしちゃいけないのは好かれるためじゃないんですけど、とにかくその上司と部下という形とかでチームで成果を出すために関係性をセットする必要がありますから、そのためにはまずはその相手を知るということから始めるっていう意味で聞く力ですかねと。実際アップルさんとかではマネージャー職になられた人として、どういったサポートであったりとか、どういった研修をしてたりとかっていうのがもしあれば教えていただきたいんですけど。一つは希望者がいれば外部のコーチとかもつけたりとかもしますし、あとやっぱ研修とかですかね。何をっていうことで言うと、まずやっぱりいつも通り心構えというか思考、プレイヤーと管理者と目線を変えなくてはならないので、その考え方ですよね。そういったものをやっぱプリセットしていく研修をしたりですとか、あとはちょっと別目線でいくと、夢とか希望とか情熱、いわゆるやる気みたいな話ですけど、そもそもトップがどれぐらい持ってるか、チームメンバーはトップ以上にやる気とか情熱を持ってて、夢とか希望を持つってなかなかないので、トップ自らがそれは持たなきゃいけないですし、あと次には対話力っていうのはやっぱ必要なんですよね。その聞く力の一歩先でいくと、1対1のコミュニケーションで人の心とか行動を少しでも動かすことがさせられなかったら、そもそも管理職が務まらないんで、まず1対1でちゃんと話してやる気になってもらったり動いてもらう、まずそのコミュニケーション力が必要ですよね。あと今度1対 N になる形なので、説得力っていうのも必要で、これに対してロジカルシンキング、ビジネスマンとしては普通ですけど、論理的でやっぱ説明ができたりとか必要ですし、それらをもとに最後はグリッドというか継続っていうことが必要だよみたいなのは研修を通じてやってたりしますね。大体管理職に教材みたいな形で本とかをいくつかチョイスして読ませて感想文書かせてとか、そういうことやってたりしますかね。ちなみに管理職になりたての方におすすめの本とかあれば教えてほしいです。
僕はちょっと昭和どころかとんでもない昔の本なんですけど、僕は結構こんな幹部は辞表を書けっていう本が好きですけどね。相当昔の本ですよ。まさにだから幹部としての心構えと僕は解釈してますけど、耳が痛いこといっぱい書いてありますけど、これはうちでもだから読ませてますよね。管理職なら絶対に勉強しておいた方がいいことを改めてまとめをお願いいたします。はい、最も大切なのはやっぱり人を動かす力なので、どうやって人が動くのかということを一生懸命勉強するのが一番よろしいかと考えます。アップルでは共に働く仲間をいつでも募集しておりますので、ぜひ興味ありましたらご連絡ください。このチャンネルでは現場の様子、会社のイベント、ビジネスに役立ちそうな知識等々さまざまな動画を配信しておりますので、ぜひチャンネル登録して見ていただけると嬉しいです。そして最後にこの動画にもいいねをよろしくお願いいたします。ありがとうございました。